はいどうも、コズモチャンネルちんです。今回はね、始まりました新シリーズお笑いへの道ということでね、ちょっと新しい夢ができました。お笑い芸人にね、目指そうかなと思います。はい。お笑い芸人ってね、なんか暗黙のニートみたいな感じですけど、もう、フリーでやったらね、自称お笑い芸人も自称お笑い芸人、お笑い芸人になりますね。はい。というわけでちょっとね、相方も見つけないといけないし、トリオだったらね、2人相方見つけないといけないし、みたいな。ピンでね、練習するのもあれなんですけど、じゃあちょっとずつやっていこうかなと思いまして、はい、というわけでね、でもね、昔ね、その上京するときに、スタントマンか、お笑い芸人、大阪でお笑い芸人か、東京でスタントマンか迷ったんですよ、僕。地元が真ん中のね、中部地方だったんですけど、迷って東京に来ちゃって、で、なんかいろいろごちゃごちゃして結局ね、今があるんですけど、でも本当にね、18ぐらいの時にやりたかったことがお笑い芸人あるんで、それがちょっとね、再現してきたというか、やりたいなと思いまして、今の第8世代かな。第8世代でね、こう、いけたらいいかなとは思うんですけど、はい。でね、今回第1回なのでね、こういう決意表明的な感じで出したいと思います。で、でいろいろ、どんな風にやっていくかはね、次の動画で、出したいと思います。今回はね、決意表明ですね。お笑い芸人。目指せお笑い芸人への道。はい。って感じですね。らっきょとね、過去のね、なんか、即興コントみたいなやつやったんですけど、あれはね、本当にね、でもあれ結構すごいですよ。だって題名決めただけであとアドリブでやってますからね。別にネタ合わせもしてなくて、題名決めてこんな感じで雰囲気でやってるアドリブコントだったんで、はい。そうですね。あと相方が見つかるかですね。お笑い芸人目指してる人も結構多いんで、この減ったのかな、多いんかな、目指してる人は多いのかな、多分目指してる人も多いけど、なんか長くやった人が辞めた人も多いらしくて、そのコロナ禍でやっぱ食べていけないからとか、劇場が休みで、給料なくなるとかで辞めた人も多いから、結構こう辞めた人も多いし始める人も少ないから、第8世代ねチャンスなんじゃないかなって感じもありますしね。はい、やっていきたいと思います。ネタね、漫才とかはねちょっとねやったことないから分かんないんですよね。ただコントは作ったことあるから、作ったことあるんじゃなくて、コントはなんとなく想像で、なんかとりあえず物語みたいにできるから、なんか自分で作れそうな気はする。構成で自由だから。そういうなんか漫才とかはなんか起承転結みたいなのがあったりするから、なんか難しいかなっていうイメージかな。ピンはもう本当に勢いとかフリップとかそういうイメージかな。なんでね、ちょっと、ね、ネタも考えていかなきゃいけないしね、いろいろちょっとやることが多いですけど、ちょっとねネタも作れたらね、徐々にね、チャンネルでどんどんね芸人シリーズも、出していきたいと思いますんで、新シリーズね、今まで再生リストを見てもらったら、過去動画見てる人は分かると思うけど、シリーズがめっちゃあるんですよね。ただ続いてないシリーズもあるから、今回は続けたいなと思って、例えばシャープあるあるシリーズとかもシャープ20ぐらいまでかな、25ぐらいまでかな。で NHK コントもシャープ30とか40でしょ。でクッキングとかも10個ぐらいで終わってるから、だから継続して2000シャープ2000とか5000とかやりたい。もうなんかはちゃめちゃな量にしないとやっぱりオールジャンルカオスとは言えないから、全然カオスじゃないから最近。だからやっぱあるあるとかも撮れたら撮りたいし、もう本当にただのね、思い出出来事だけでもねこういいんじゃないかなと思ってるんで、とりあえずなんかちょっとシリーズを増やしたいね。シリーズを増やしたいし、ちょっとなんかオールジャンルっていうねチャンネルなのに全然オールジャンルちょっとやってないんでね、とりあえずお笑いもやりつつ、いろんなことにね、夢をね、夢ってたくさん出てくるじゃないですか。
夢というかもう妄想ですよね。例えばアニメ見て例えば明日のジョー見たらボクシングやりたくなるみたいな、そんな感じですよね。心がもう少年というかピュアなんで、なんか見たやつやりたくなっちゃうみたいな。そうだから最近は本当になんかね、見たアニメとか映画に影響されやすいね。本当子供の心みたいな、すぐやりたくなっちゃう、夢が増えちゃうみたいな。そうでも口だけなんでちょっと口だけは良くないから、こうやって動画にしてやっぱ、ね、相方見つけてコントやってとか漫才やってとかやりたいんで、ちょっとね、相方募集ですね。相方募集とかまあそういうね、ちょっと養成所なのかね、いろいろあると思うんですけど、それは次回の動画でお楽しみに。はい、というわけでこちらチャンネルちんでした。